こんばんは、平井博明です。今回はですね、シャフトのしなり方を実際に分かったりですね、どこでどういうふうにしなってるかっていうのが分かってくるとナイスショットが出ちゃうんですよで、その理由なんかもフェイスアングルとか含めて説明していきますので、これ見るとヘアウェイとミスなしかな。で、本当にそのヘッドをこうちょんと走らせたりとか、ダウンスイングのシャフトのこのしなりの感じ方とか、そういうもので変わってきますよっていう動画を撮っていきたいと思います。ヘッド走るとどんなことがあるの？ナイスショットが打てちゃう。ヘッド走ると、うん、ナイスショットは打てちゃうよね。打てちゃうプラス、うん、飛ぶと、うん、悪いことはゼロ絶対見た方がいいね。あ、ゼロいや、本当にこの動画見た。そうだね。あのね、当たるんだって。そうだね。当たるんだ。当たるんだよ。当たるんだね。めっちゃ当たる。エアネットね。全部ユーティリティとかにも共通してる、うん。これはね、でかいんじゃないかな。そうだね。1分で、うん、多分1万5000回ぐらいは回ると思う。回る？100万人いっちゃうね、登録者。ヒロキンがやってるから。そうだね。ヒロキンがやってるからね。そうです。ちょっと、ヘアウェイト苦手な方とか、そもそもなんでインパクトのシャフトがしなるしなんないとか、そういうことがあるとか、ちょっとわからない方なんかは最後までご視聴いただければ解決すると思いますので、ちょっと最後まで見てみてください。お願いいたします。平井博明のワンナップゴルフ。ヘッドを出すって、インパクト前に、ここからヘッドが抜けるんですよ。って飛んでっちゃう。イメージ。イメージなの？うん。こうやって。こっから、こうやってやって、うん、こっからヘッドが抜ける仕組みのクラブ作って。ああ、なるほど。じゃあそこでスポッてなってるイメージで打ってるってこと？そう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 。そこで、ヘッドが飛んでくのよ、うん。こうやって。あ、飛んでった？そう。イメージで打ってんだ。あ、じゃないとヘッド走んない。じゃないと手止まんない。海釣りやる人はうまい。絶対。コマセ投げられないから。こうやって？あ、こうやってんないとコマセってまっすぐ飛ばない、うん。ちっちゃいスプーンでさ。あれもさ、こうやってやってさ、こうやってやんないと多分飛んでいかないんだよ。ああ、確かに確かに。こうやってすくってさ、こうやってやるじゃん。はいはい。こうやってやったらさ、ビチャっていくでしょ。ああ。じゃあ普通にあの、ルアー投げるときとかもそうなの？そう。こうやってルアー投げないから。こうやって投げる。ここでね、こうやって投げる。足なって、そうだよね。ほんとだ。飛んでいかない。真下に落ちるから。あ、ズーンってなっちゃうんだ、下に。振り切ると。ってなる。ああ、そっかそっかそっか。そう、だから、それを、結局、クラブの動きのメリハリなの。だから、こっから、こうやって、バックスイングして、こっから、こうやって下ろしてくるでしょ、うん、その時に、ここで、こうやってなりたいから、うん、もうここでカウンターするわけで、ここで、うん。で、こうやって戻るから、こうやって。うん、で、それを、結局、ここでやってたら、ここで打っちゃうこと、うんうんうん。そう。だから、その時間を、ヘッドが戻る時間を頭に入れとかなきゃいけない。それもイメージだし、ここで、こういうイメージ。あ、そこで抜けないといけないんだ。そう。ここで、パーンって抜けないといけない。パーンって。あ、そうだ。そのイメージあると、めちゃくちゃヘッド走る。それでも、なんていうの、その、ちょっと戻すイメージっていうかさ、うん、でも走るんだ。バックすると。そう、バックつうか、その、なんか、パチンって、その、この、そのイメージを持ってても、止まれないから行っちゃうってこと？そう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 。こういう感じのイメージになるんだけど、実際は、右から左に全速力で振ってるから、うん、止まらないし、戻らない。戻せないんだ。だから、こう、ブレーキをこっちかけてあげて、こういう時間をこう、こういう時間を作ってあげないといけない。その時に、こう、先が、こうやっていく感じ。こういう感じだよ。こういう感じを作ってあげないと、その、あんだけの速さで振ってる中でヘッドを
ポンって前には出せます。それをやらないと。だからそれが、一昨日のレッスンで、あ、コマセ巻かなきゃダメだと思って。それがね、すっごいあったんだよね。こういうこと。ああ。折れちゃいそうだけど折れないんだ。それぐらいこう、こうやって止めてあげると、ねえ。それを、ここで、うん、こうやってあ。今のなんか、こんな細いのが当たるんだよ。はいはいはい。だから戻そうとしなくたって当たる。絶対。こうやって、ビュビュって。それを、そんなにはもちろん知らないんだけど、いい、そういうイメージで、めちゃくちゃ打ってるなと思って。それはさ、どのレベルの人が意識することなの？全員。全員？あ、クラブを振ったら。これをさ、こうやって振るとさ、ずーっとこうやって来るわけじゃん。こうやって。それがずーっとこう感じたまま打ったら絶対当たんないわけ。で、絶対に開くわけ。うん。絶対開くから。なんでかっていうと、これこう被ってるし、今。うん。フェース。フェース被ってるよね。うん。これを、シャフトしならせて前に押すよ。うん。フェースまっすぐになったでしょ？あ、ほんとだ。そう。だから、結局、ここでまっすぐ構えてるでしょ？まっすぐ構えて、うん、この向きのまま、変えないで、こうやって押すよ、ヘッドを。うんあ、そっか、そうだよね。開いたでしょ？本当だ。そう、だからスライスする。そうなってんだ。なってる。だから、芯で、こうやって押したら、どんどんこうなるわけよ。ああ、開いてくってことか。そう。そう。強く持たない。うん、で、プラス強く持ってたって、このトルクって言って、ねじれと、そのしなりで、こうやって開くわけよ。うん、このまままっすぐ押してんだよ。こうやって押してないよ。はいはいはい。うん、こうやって。で、こうまっすぐになるでしょ？あ、そうか。しなりとねじれる。はいはいはい。あれだ。シャフトがついてるところと、その芯がずれてるから、そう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 。絶対に開いてくんだ。そう。だから、それを分かった上でやんなきゃ。ああ。うん。だから、その、今日ね、相模原かな？うん。から来た、嬉しい登録のクレーマーの方が、1センチだけじゃないよの。そう。うん、それを、今日、説明させてもらったんだけど、うんうん、なんでウッド系ちょいかぶせがいいんですか。はいはい、はい、質問してくれた。ああなるほどね。でそれ今の説明したんだ。あこれちょっと動画にしようと思って。ちょいかぶせ基本ですって捨て台詞っぽく言ってる動画はある。あるあるある。だけどそれを説明してない。ないそうだね。そうでそれはなんでですかって言うの。あそっか。当たった時の衝撃で少なからずこうちょっと開くんだ。そう。だからちょいかぶせにしておいてちょうどよくなるってことね。そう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 。ただ、X っていうシャフト使ってる人はそのまま来るから、硬いシャフトっていうのは左。ああ、そうかそうかそうか。トルクも少ないし。そうか、しなって、その、開くっていうのがないからね。そうだ、そのままガブってきちゃうから、硬いシャフトっていうのは、しなり戻りも早いし。うん、だから、左行く。うん。うん。だからそれが逆に、こういう動きが入らないと、ボールにスピンも入らないよね。うん、あ、そうなんだ。そう。だから、上がらないし、飛ばない、うんうん。あ、だから柔らかいシャフトでしならせると、そうだな、そうなの。その辺が上がるし、そう飛ぶしって。そう。滞空時間も長くなるしね。ずーっとこうやって飛行機みたいに飛んでるようなもんだから。そういうのが、多少、しなりが出てきて、ボールにスピンが入ると、そういう結果が起こりやすいから、ちゃんとしなるシャフトを使ってあげましょうね。で、さっき今言ってた、このダウンスイングの、このしなり。このしなりだよね。このしなり。うん、こういうしなりも結局硬きゃ感じないから。うん、だからどんどんこう、おっつかれちゃうの、こうやって。うんうん、だからこれが、こうやってグッってなってきて、こうやってしなってきて、ずーっと後ろに圧がかかって、かかって、パンって弾くわけじゃん。うん、それで飛ばすから。で、それが、硬いシャフトは、こうやって圧かけたってすぐ戻るから。うん、だから、またこうやってなる。したら、こうなるよねって、いうことになる。振り遅れて、こうやって手が出ちゃいますよねっていうスイング、悩んでる方は、シャフトのしなりを、この辺で感じれてないから、戻すことができないんだよね。ずっと感じようとすることを先にしちゃうから。ずっとこの関係のものこうやってくる。だから、こう。だから、その、クラブ圧とか、シャフトのしなりとか、そういうものを、どこでどう感じるか、
っていうのが、うん、あのゴルフのスイングの中ではすごく重要なんですよね。うん、でもそれいつでもそれ感じようとしてやってるって言ったじゃん。うん、でもなかなかなんていうの、それ以外にもさ意識することがいっぱいあってさ、同時に意識 し続けるの大変そうなんだけど、どうすればいいの？そうかな。どうかな。ワンナップ的に言うと、うん、ハンドルを左に切るを意識してやってる人 は左に切りながらも、うん、スポットを抜く意識というか、うん、引っ叩く意識を同時にやるの。ただどっちかでハンドル左に切れたらシャフトしないの。ああ、そうかそうかそうか。だからイメージどっちかで。イメージの問題でどっちがイメージしやすい。そう。戻すためのイメージでどっちがいいかってこと。そう。はいはいはい。ただ段階的にシャフトのしなりを感じる前に、うん、まずインパクトに戻ってないって判断した方は、うん、多分インパクトゼロを先やると思う。そうだね。そう。インパクトゼロを先やるんだったら左ハンドルを切った方がいい。買うよね。ああ。今やってることに対して。うん、でも、ダウンスイングがしっかり、こうやって、体が回ってきて、腕が降りて、こういう感じになってきて、うん、ちょっとヘッドの重さが足んないんだよなとか、うん、ダウンスイングのためが緩くて、ポンってヘッドがリリースしすぎちゃう人なんかは、逆にここのしなりを感じることを優先して、やってあげた。その時は、グリップの緩さを許す。ああ、そうなんだ。ただ素振りね。うん。こういう素振りして。うん。こういう。その人はあれだよね。もう戻せるし、早く戻りすぎちゃってというか、なんていうの？そう。いう場合ってことだよね。そう。ダウンスイングのタイミングが合わないんだよね。うん。まっすぐは普通に打ったら打てるよっていう方の多分段階ぐらいになってくると思う。うん、普通に打てる人なんかは左ハンドルっていうのはあんま意識しないで、うん、ただ左脇を締めるだけっていう人の方が多いから、うん、あ、そうなんだ。そう、だから、まあ、同じことをやってるんだけど、うんうん、より大げさなのはハンドルを切っちゃうこと。それは完全に戻らない人だから、うんうん、100とか90とかの方は左ハンドルを切った方が良くて、うん、クラブも起きるし戻るしっていう風な方が強いってことね。そう、はい、でも今トルト言ったように戻せる人は左脇をちょっと締めるだけでグッと縦に入ったりするから、うん、戻せる場合はちょっとずつ少ないイメージにしてって、うん、その空いたイメージのできそうな部分を違うものにこう置き換えて何かをやっていくとか、うん、そういうふうにこうどんどん変わっていく。あ、そういうことね。うん、その人のレベルとか段階によってもどれを意識するかは変わるってこと。うん、あとは、その、スペックの話をすると必ず言うことは、優しいクラブを使ってくださいってよく言うじゃない。うん、例えば、トール君が、もうめっちゃ筋トレして、体重80キロになって、その代わり体脂肪率 10% 切ってますみたいな体だとするじゃない。うんうん、その人に、レディースクラブは、優しくないよねってなるってことを分かってもらいたい。あ、まあね。ああ、うん、そう、だから、何をもって優しいかっていうのは、自分が、10球打って、やっぱり当たる確率が多ければ優しいっていう判断をするだけで。うん、ただ、世間一般的にはしなって軽い方が優しいっちゃ優しいよねって言われてるんだよね。うん、だけど、俺のパワーぐらいだったら、レディースクラブを使えばやっぱ優しく感じるわけ。うん、でも、もっともっとヘッドスピード速くて、もっと筋力がある方が逆にレディースを使うと、軽くてクラブがどこにあるかわかんないから、逆に難しくなっちゃう可能性もある。うん、だそういうのも、これは絶対優しいよっていうものはなくて、そういう判断も、まあ、振ってみても判断していただいたんです。フェイスアングルとか、シャフトのしなりとか、ヘッドをこう、ポンってこう、こうやって飛ばす。こうやって、で、もう先だけヒュルヒュルって飛んでいくようなイメージ。例えば、釣りで言うとこう、サイドキャストとか、川の石の水切りとか、斉藤正樹さんのサイドスローとか、まあそんなイメージ。はいはいはい。だからそういうふうにこう使えたらいい。そうするとヘッドがとにかく走る。そのイメージを持って、ちょっと素振りだったり、練習をしていただければ、だんだんヘッドが走り始めるはずなんですよ。それで走んないんだったら、もう絶対に走らない動き、ダウンスイングは。してるんです、ここで。はいはい。ずーっとこうやって。だから、こういう動きも必要だし、それに体の回転が加わって、こうなってくるから。うん。そういうイメージで、ちょっと練習してみてください。
願いいたします。はい。で今回はですね、ヘッド抜けちゃうよっていう、危ないよっていう動画ですね。フェイスアングルとシャフトのこのしなり、トルクっていうのは、すごく直接フェイスアングルに関係することなんで、折れない程度に少しこう、被せながら押してみると、その反応が多分わかると思うので、ちょっとやってみてください。気に入っていただけたらチャンネル登録とグッドボタンをよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。ワンラップゴルフではオンラインサロンをやっておりますが、絶対入らないでください。